こんにちは。生活ニュースコモンズの記者の岡本由香と申します。今日もですね、ニュース打破に続き、緊急コモンズトークということで、ユン大統領戒厳令弾劾事態の2ということでですね、メディア監視をする民主言論市民連合に聞くというテーマでお届けします。と民言連、略して民言連なんですけれども、今ご覧になっている、えーところに出ていますように、民主言論市民連合の民と言論の言、そして市民連合の連、これを略して民言連というので、この今回の放送では民言連ということになります。そこからですね、新ミヒ、ここに事務局長ってあるんですけども、正確には韓国では事務、事務総長、所長、事務所長ですの金美妃先生と、それから、参与チームのチーム長である金ボンビナレさん。この放送の中では、ナレさんとお呼びしていいってことなんで、ナレさんっていうふうにお呼びします。それでは始めたいと思います。それではまず私の方から民言連について少し説明をしたいと思います。で、次のスライドお願いします。民言連は、今年で創立40周年を迎えます。で、韓国ではですね、韓国社会の民主化と同時に言論の民主化も始まっていました。で、その中で、軍事独裁政権ですね、1984年に解雇された、ジャーナリストたちを中心にできたのが民言連です。で、ここに少し翻訳してありますけれども、様々なことをやったわけですね。やってきたわけです。マルという雑誌を創刊したりですとか、その当時出された報道の検閲ですね。政治介入、報道指針と戦ったり、それから、世界でも珍しい、国民株主制を取っているハンギョレ新聞という全国紙の創刊にも主導しました。で、その後ですね、市民、運動としてですね、大変力を入れているのが選挙報道の監視です。これも大変重要なことですね。それから、アンチ朝鮮新報の運動とかですね、いろいろ、後でお話していただきますけれども、ユン政権による、政治介入に対しても、ジャーナリストと共に戦ってきたのが民言連です。民言連です。で、民言連の最新号のこの機関誌が右側に出てるんですけれども、この表紙に出てるのでわかるように、放送局でみんな TBS、KBS、左から TBS、KBS、YTN、MBC っていう並んでるのを見れば何を主軸にやっているのかがお分かりいただけるかと思います。そして次のスライドお願いします。で、民芸連のホームページに入るといろんな情報があるんですけれども、この中でも特集をちょっと2つだけ紹介したいと思います。これは、ユン・ソンによる政権の言論掌握ということで、それを記録するっていうね、この記録するっていうのが大変いつも素晴らしいなと思うんですけれども、やっぱり起きたことをですね、必ず忘れないように記録する。忘れないことによって、次に同じようなことが起きないことにするっていう、記録というのは大変意味がある行為だと思いますけれども、それをしています。このこれも、PDF で無料ダウンロードできます。もちろん韓国語ですが。そして次に、MBC 弾圧日誌っていう特集もありました。これは MBC は、公共放送の一つですけれども、MBC も今、すごくですね、ユン政権になってから、政治介入が次々と行われているんですけども、それにも対抗するってことで、これも、日誌として無料ダウンロードができます。で、次お願いします。そして民芸連では様々な動画コンテンツも作っています。これは、やはりもう一つ独立メディアのオーマイニュースというのが、有名だからご存知の方いるかもしれませんけれども、そこと共同で、やっています。で、これもちょっとだけ部分的に訳してありますけれども、これもやっぱり、KBS も公共放送ですね。に対する言論弾圧を追及したり批判したりっていう番組内容が多くなっています。で、右の上に出ているのが今日お越しいただいている新美妃先生が
中で出演されている姿です。じゃあ、ここまでが民間連の説明をしました。それでは、民間連の人、新美先生も、なれさんも、現場にもう連日行かれてる、もう大変お忙しい中、今日来ていただいたんですけれども、現場の写真とか動画をいくつか見せてほしいってお願いして、先ほど送っていただいたものです。で、これ、1枚目がですね、12月7日の、ヨイドにある国会前の様子ですね。まあ、すごい、皆さんもネットで見てるかもしれませんけど、すごいですよね。これは、そうですね、ユン、ユン・ソンヨルの、弾劾案の可決と、それから国民の力の議員たちにその審議に参加しろっていうことを要求しているものです。次お願いします。これは今度9日ですね。12月9日の午後の、やっぱりヨイドにの国会前なんですけれども、これはその与党、国民党の本部を包囲した場面です。これもすごいですねって思いますけども、その内乱同調した国民の力っていうような大きなこの垂れ幕があるんですけど、これをズタズタに破っている場面だそうです。これ動画で見たらすごいなと思いますけど。はい。では次お願いします。はい。こっからが民音寮と、それから民音寮の会員の人たちが一緒に、毎日毎日現場に出てるわけですけれども、それで撮影した写真と動画をいくつかご紹介します。これは, 어, 언제, 언제 입습니까? 나래 씨. 언제예요? 이거. 네, 이 집회 이게, 사진, 음, 응. 이거는 12월 3일에 윤석열 내란 수괴가 비상계엄령을 선포한 바로 다음 날인 12월 4일에 광화문 광장에 모인 시민들의 그 촛불 현장 모습입니다. すみません。今日の通訳やってもらう、本ミソンさん、お願いします。はい、ちょうどこれはですね、12月3日、夜、ユン・ソンニョル大統領からの非常戒厳令が出されたわけなんですけれども、その翌日ですね、12月4日、天安門広場で皆さんが集まっている様子を撮った写真です。カンファムンの広場ですね。はい。じゃあ次のスライドお願いします。이거는 미래 씨. 아, 이것도 네, 똑같아요. 동일한 12월 4일 현장 모습이고요. 음, 음, 앞에 보시면은 다들 그 종이컵에 꽂혀 있는 촛불들을 들고 지금 손피켓은 윤석열을 탄핵하라, 그리고 내란죄 윤석열 퇴진, 이 적혀 있는 것을 확인하실 수 있습니다. これも同じ12月4日の夜の様子なんですけれども、皆様ご覧になっている通りに、紙コップですね、中にろうそくを入れて、キャンドルデモを行っている様子であります。皆さん手に持っているのを見てみますと、ユン・ソンニョルを弾劾せよってこと、でユン・ソンニョル退陣ってことが書かれております。ありがとうございます。じゃあ次のスライドお願いします。이거 앞에 있는 거 미래 씨죠? 네, 맞습니다. 앞에 제가 있는 사진이고요. 여기는 여의도 국회 앞이에요. 여의도 국회 앞에서 찍은 사진이고, 이날은 저희가 12월, 잠시만요. 날짜 다시 한 번만 확인하고 말씀드릴게요. もうメールメール、毎日あるからね、日付だけでも大変みたいです。네, 12월 6일 금요일에 저희 윤석열 퇴진 3차 시민 촛불이 열렸는데, 여의도 국회 앞에서 저와 신미 사무처장님을 비롯한 민원련 회원님들 같이 현장에서 촬영한 사진입니다. で、この写真はですね、12月6日金曜日の夜の様子なんですけれども、ちょうど国会議事堂前、ヨイドにある国会議事堂前で、民建連の事務局、私を含めて、市民様ここに、前に移られてるんですけれども、会議の皆様と一緒に撮った記念写真でありまうん。す。で、ちょうどこの日はですね、第3次、ろうそく、キャンドルデモが行わうん。れました。 하나 덧붙여 설명드릴 네. 것은 광화문은 광장이라고 해서 원래 시민들이 가장 많이 모여서 함께 목소리를 냈던 곳이고 원래는 청와대가 광화문 인근에 위치해 있어요. 음, 음, 음. 아,
つい 말씀해 でに 주시면 一 다음 つ 이어가겠습니다. ちょっと補足したいんですけれど 음, も、コア門、カンワ門っていうところは広場がありまして、市民の皆さんが多く集まりまして、声を出したところであります。今までは近いところに清和台っていう、大統領のオフィスがあったところですね。 음. 그런데 이제 여의도로 옮긴 거는 국회의사당, 그 국회의원들이 모이는 국회의사당이 여의도에 있기 때문에 또 이제 시민들이 그 앞에 가서 내란 속의 윤석열을 즉각 탄핵시키라는 메시지를 전하기 위해서 여의도로 옮긴 부분이 있습니다. で、今までは、コア門っていうところでよくデモを行ったんですけれども、ちょうどヨイドっていう地域は国会議事堂前でありまして、そこでですね、内覧演習会、ユン・ソンニョルを直ちに弾劾しろっていうことを、もっと声を届くために、ヨイドに移動しました。ありがとうございます。じゃあ次のスライドお願いします。今日の12月9日の午後に、ヨイドのやはり国会前で、ユン・ソンによる即時弾劾市民ろうそく集会の様子です。そしてこ 요건 こに 제가, 手に持ってんのが応援棒でしょ？どうぞ、말씀하세요. 네. 요거 제가 설명을 드릴게요. 저희가 12월 6일 토요일 집회 사진이 있으면 함께 설명하면 좋을 것 같은데 그것도 있을까요? 팀장님? 혹시 처장님 12월 6일이 아니라 7일 토요일 말씀? 12월, 아니, 있는지를 문의하시는 거여가지고 제가 바로 확인해 보겠습니다. 네. 12월 7일 토요일 사진이 있으면, 응. 예, 이 사진하고 그 토요일 사진의 그 전경을 찍은 것. 뭐 한국에서 윤석열 대통령이 비상계엄을 선포한 게 12월 3일이고요. 12월 4일, 5일, 6일 응. 평일이지만 저녁에 광화문에서 2번, 그리고 12월 6일 국회로 이동해서 계속 시민들이 모여서 촛불 집회를 열었고요. 12월 7일 토요일에 국회 앞 여의도에 100만 명의 시민들이 모여서 100만 명 이상입니다. 12월 6일 국회 앞을 시작으로 해서 여의도 공원까지 응. 네, 확장이 돼서 주최 측 추산 100만 명 이상이 모인 것으로 추정이 되는데요. 토요일 날 대규모 집회가 열렸고 12월 8일 일요일에도 주최 측이 공식으로 행사를 열지 않았지만 4만 명 이상의 시민들이 일요일에도 자발적으로 모였습니다. 그리고 12월 9일 월요일부터 계속 매일 저녁 여의도 국회 앞 시민들이 5만 명 이상씩 지금 모이고 있는데요. 12월 6일까지와 12월 7일부터 사진을 보시면 가장 다른 게 시민들이 들고 있는 응원봉이 12월 7일부터 본격적으로 나타나기 시작합니다. 그전에는 7일부터. 네, 12월 4일, 5일 이렇게 광화문에 모일 때는 촛불이나 LED 촛불을 주로 들었는데요. 12월 6일 금요일부터 시작해서 특히 12월 7일 주말에 시민들이 대거 모였을 때 저렇게 손에 다양한 색상의 응원봉을 들고 나왔고요. 특히 20대, 30대, 그리고 10대까지 젊은 청년층이 대거 참여를 했고, 특히 20대, 30대 여성들이 대거 참여해서 지금까지의 촛불보다 훨씬 많은 청년과 여성들의 참여가 높아졌다라는 특징이 있습니다. 대표적인 상징이 바로 처장님 다양한 지금 여기까지. 색상의 응원봉이 여기까지. 출현했다는 것입니다. 네, 감사합니다. 12 12月 짧게 부탁해요, 선생님. 네, 짧게 제가 좀 할게요. 네. ミソさんどうぞ。はい、12月3日ですね、非常戒厳令が出されたわけなんですけれども、その後、4、5、6、平日にもかかわらず、多くの方々が、コアムン広場に集まって、ろうそく集会を行いました。特に6日からはですね、国会議事堂前、ヨイドに移動しまして、集会を続けていたわけなんですけれども、その中で12月7日土曜日はですね、主催側からは100万人以上が集まったっていう発表があります。
で、それは国会議事の前だけではなくて、その周りのヨイド公園っていうところまで、市民の皆さんが集まっていて、その翌日の8日は、公式的に、集会がなかったにもかかわらず、4万人以上が集まって、自発的な市民ですね、で集まって集会を行っていました。そして、それでずっと集会は続いているわけなんですけれども、特にですね、12月6日から7日あたりで、ちょっと大きな変化が見られました。ちょっと皆さんも写真から、今、画面からご覧になるかと思うんですけれども、7日の夜になると、皆さん手に取っているのは、アイドルグループのペンライト、韓国で応援棒って言うんですけれども、それを持ってきた方が多くなりました。6日とか、もちろん、4日からもすでにコアモの前では、集会があったわけなんですけれども、その時には LED とか、普通のキャンドルですよね、ろうそくを持ってきた方が多かったんですけれども、7日の夜から20代、30代、そしてまたさらに10代の方が参加することによって、応援棒を持ってくる、アイドルのペンライトを持ってくる人が多くなり、今回の特にちょっと目立つのはですね、青年、また女性の参加が多くなったということであります。今の写あ真が7日の様子です。아, 앞보다空か 나아요. ら撮った写真なんですね。 네, 요 사진은 왼쪽 상단에 보면 한국 국회의 본청, 돔이 보일 것입니다. 국회 본청이 왼쪽 상단에 있고요. 그 앞 도로를 다 채우고, 여의도 공원까지 여의대로를 다 시민들이 채운 모습을 보실 수 있습니다. でこの写真はちょっと空から撮った写真なんですけど、ちょっと左側にドームの形の建物が見えるかと思うんですけれども、これが国会議事堂です。で、国会議事堂前に大きな大通りがあるんですけれども、その道路全体を埋め尽くすって感じで、多くの市民たちが集まって、集会を行っている様子です。 스고이. 네, 이 사진이 이날 집회에 참석한 시민들을 그나마 많이 잡은 사진인데 오른쪽부터 여의도 공원 그 뒤편까지는 사진에 다 담을 수가 없어서 네, 기자들이 담지를 못했습니다. これが比較的に、多くの方が写られた写真かと思うんですけれども、真ん中にある大通りだけでなくて、右側にまた横道で大きな道路を挟んで、また後ろ側に公園があるんですけれども、そこにももう市民がたくさん集まっていました。そこまで取られてない状況でした。 감사합니다. ちょっとね、現場の雰囲気が少し伝わってくるような気がします。では、ちょっと動画も見てみましょう。 윤석열 탄핵! 탄핵, 탄핵! 윤석열 탄핵! 해체, 해체! 국힘 해체! 네, 불법 계엄 내란죄 윤석열은 퇴진하라! 이것으로 내란 중에 윤석열 즉각 탄핵 시민 촛불 일부 대 これが12月10日ですね。ヨイド国会。次が12月11日です。 이렇게 민주주의의 근간을 흔든 윤석열 씨는 이만 나가주셔야겠습니다. 우리는 더 이상 함께할 수 없습니다. 나갈 때가 됐는데 주세요. 나갈 때가 됐는데 윤석열 퇴진. 나갈 때가 됐는데 윤석열 탄핵. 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 이렇게 민주주의의 근간을 はい、ありがとうございます。これはそろそろ帰る時間だよっていうのは、もともと歌についてる歌詞なんですかね。で、後ろでユン・ソンニョル、それに、掛け合いになってるんですよね。そろそろ帰る時間だよっていうと、
集まった人たち、市民たちがユン・ソンニョル弾劾っていうことになってるわけですかね。 예, 이게, 이번에 이렇게 시민들이 집회를 하면서 개사곡이라든지 시민들이 자발적으로 만든 이런, 노래가 나오기 시작했는데요. 이 윤석열 나갈 때가 됐는 데는 시민들이 뭐야, 뭐야, 라는 노래, 그리고 이렇게 나갈 때가 됐는데 이 두 개가 시민들이 자발적으로, 노래를 부르기 시작한 것입니다. 그럼 나갈 때가 됐는데라는 제목의 노래가 있다는 말씀이십니까? 본비님, 이거 제가 좀 추가로 설명을 드리자면은, 나갈 때가 됐는 데는 원래 프로야구팀 응원송입니다. 아, うーん。 아, 네, 알겠습니다. 今ちょっとそろそろ帰る時間ですよっていうことは、帰るっていうことがあら、出番ですよっていう意味ですよね。出番ですよという意味の、プロ野球チームの応援ソングです。ああ、はい。っていうプ 그래서 ロ野 원래 球 이 の応 나갈 援ソングと、ここに自発的に参加した市民たちがプレイリストを作ったわけなんですね。で、それで、弾劾せよっていうことで、掛け合いになって、掛け合いに。はい、ちょっとプレイそリストろそろ出番だよって言ったら、はいユン・ソンニョル弾劾せよみたいな感じです。そうですね。はい、そうです。はい。ガチ箱尻尾よ。尻尾っそよ。一緒にやりたい、やりたくなってきます、見ると。 네. 또 그리고, 뭐, 예, 여기 영상에서 보셨고, 또 이제 그런 모습이 담긴 영상이, 많을 텐데요. 이번에 집회에서, 2030 젊은 세대, 특히 여성들이 많다고 했잖아요. 네네. 특히 케이팝, 예, 유명한 케이팝 노래가, 다 같이 참여한 사람들이 부르고, 그에 맞춰서 또 이렇게 즐겁게 율동을 하면서, 탄핵과 국회 해체, 국민의힘 해체, 윤석열 탄핵, 이 구호를 외치는 모습이, 하나의 그 축제처럼, 케이팝 축제처럼, 그렇게, 전개가 되는 것도 이번 집회의 특징입니다. でこのような以上は、たくさんあると思うんですけれども、先ほど申し上げたように、今回の集会では特に20代、30代の若い女性の参加が多く、いるっていうことも大きな特徴として挙げられます。で、その中で K-POP を一緒に歌いながら、踊りながらっていうこともあるんですけれども、その中でですね、ユン・ソンニョルの弾劾、そして国民の力の解体っていうことを一緒に叫び続ける。まさに一つのなんかフェスティバル、祭りのような感じで行っていることも大きな特徴として挙げられるかと思います。先ほどから20代から30代の女性が多かったことが、今回の、新しいというか大きな特徴だっていう話が何回かあったんですけれども、それは、シン先生から見るとですね、どうしてだと思われますかね。ちょっと付け加えると、ユン政権下ではやっぱり女性政策がすごくひどくって後退したっていうことはたくさん私も韓国の女性の友達から聞いてるんですけども、そういうこととも関係するんでしょうか。 윤석열 정권 들어서 여성 정책의 후퇴는 제가 말씀을 드리고요. 2030 젊은 여성들의 참여가 이렇게 높아진 거는 우리 30대 초반이신 김보빈 아리 팀장이 또 말씀해 주시면 생생할 것 같습니다. まずはですね、ユン・ソンニョル政権になってから、女性政策、女性に対する政策が後退したっていう部分は、私からちょっと説明したいと思います。そして、20代、30代の女性の参加の特徴については、30代初め頃のキム・チムチョからちょっと話をしていただけたらと思います。で、말씀하세요。 네. 윤석열 정부의 그 반여성 정책, 특히, 반인권적 정책에 대해서는 제가 말씀을 드릴 텐데요. で、ユン・ソンニョル政権の反女性的な政策、いわゆる反人権的な政策についてです。 윤석열 대통령은 대선 후보 시절부터 여성가족부 폐지, 성폭력 처벌법의 무고 조항을 신설하겠다는 등 공약을 내세우면서 이때부터 반여성 기조를 설정을 했습니다. で、ユン・ソンニョル大統領は広報時代からですね、女性家族部を、撤廃させるっていう話をしたりとか、性暴力の罪に関しての無効罪っていうことを、
政策として挙げるってことで、反女性的な政策を前面に出した人であります。 네, 윤석열 대통령뿐 아니라 현재 집권 여당인 국민의힘은 대선은 물론이고 지방선거, 총선 등 중요한 선거 때마다 그리고 지지율이 낮아질 때마다 여성가족부 폐지 등 혐오 정치, 선동 정치를 이어왔습니다. ユン・ソンニョル大統領だけではなくて、与党である国民の力なんですけれども、大統領選挙、また総選挙の中でも、女性に対する嫌悪的な、風潮を展開したりとかしてきました。 윤석열 대통령은 대통령에 당선된 이후 집권여당 국민의힘과 함께 여성가족부 폐지를 담은 정부조직법 개정안을 발의했지만 전국의 시민들과 여성계 반대로 무산되었습니다. で、大統領に当選してから、与党と一緒に女性家族部廃止っていう政府組織法律案っていうことを発議したんですけれども、大きな反対にぶつかり、これはやめました。先のほど、性暴力犯罪に関する侮辱罪ですね。しました。 결국 지난해 10월 윤석열 정부 초대 여성가족부 장관인 김행 씨를 임명하려고 했지만 여러 비위 의혹 등이 드러나면서 김행 장관 후보 임명이 좌절됐습니다. そしてちょっと10月なんですけれども、この女性家族部の長官としてキム・ヘンっていう人を任命しようと思ったんですけれども、キム・ヘンっていう人をめぐっては、いろんな不正、疑惑がありまして、結局、長官に任命することはできませんでした。 그 이후 지금까지 1년이 넘도록 여성가족부 장관이 공석인 상태로 여성 정책은 현재 공백이고 여성 정책을 무력화시키려는 시도가 계속되고 있습니다. それがちょうど昨年の10月の話なんですけれども、もう1年がもう過ぎたところまで、今、長官がいない空席状態が続いています。なので、女性政策自体が空白を持っていると言えるかと思います。네, 그 마지막에 그 여성 정책 공백이고 그리고 여성에 대한 한 번만 더 말씀. 여성 정책을 무력화시키려는 시도가 계속되고 있습니다. 女性に対する政策自体を無力化させる、そういう動きがあると思います。 네, 대표적으로 여성가족부 연도별 계획에서 여성, 성평등, 젠더라는 단어를 삭제했습니다. 事例としてはですね、女性家族部の中で年次ごとの計画っていうところがあるんですけど、プランの中で女性、性平等、ジェンダーっていう言葉を削除しました。 네, 현재 한국에서는 이렇게 반여성, 반인권적인 기조를 이어가는 윤석열 정부에 대한 여성계는 물론 시민사회에서 강력한 반발이 지속되고 있고 이번 집회에서도 이러한 반여성적 정책에 저항하는 시민들의 목소리가 많이 나온 것으로 보입니다. で、このように韓国の政権自体がですね、反女性、反人権的なそういう基調を持ってずっと政府が進めているので、それに対して女性だけではなくて、市民社会の中でも、強い反発を買っているわけなんです。で、そういうちょっと反女性的な政策に対する抵抗の声が今高まっていると思います。 네, 다음 2030 여성들이 목소리를 적극 내고 있는 것은 김봄나래 팀장님이 또 설명을 해주실 겁니다. で、続きまして、20代、30代の若者の参加については、キムチーム長にお願いしたいと思います。 우선, 제가 다 대변할 수는 없겠습니다만, 12월 3일에 있던 비상계엄령 선포라는 게, 우리 2030 청년층이 봤을 때는 교과서 근현대사 파트에서나 좀 보던 그 전두환 정권 시절에 있던 일이었거든요.
もちろん 끊어 私、その他もの 말씀드리려고. すべてを代弁することはできないんですけれども、ちょうど12月3日、非常戒厳令の、宣告っていうことは、私たちが近現代史の教科書の中でしか見たことない、特に、全徳間、チョンドゥア時代の話なわけなんですね。 그런데 이번에 실제로 그 교과서에나 보던 일이 우리 세대가 직접 경험하는 사건으로서 발현됐고, 이거를 보면서 좀 민주주의 의식을 키운 어떠한 기폭제가 됐던 것 같아요. 가장 큰 거는 더 이상은 참을 수 없고, 이 비정상, 비상식, 이 몰상식 무도함을 거리로 나와서 같이 맞서야겠다라는 생각이 굉장히 커진 것 같습니다. うんうん。今まで教科書でしか学んだことないってことを、目当たりにして直接経験したってことから始まったと思います。それがまさに民主主義の意識を爆発させた起爆剤となってたと思うんです。なので、これ以上私は我慢することはできない。そして、この正常ではない、この常識のないってことをこれ以上我慢できないから、私たちは、街に出て、立ち向かうしかないんだっていうふうに思ったと思います。 네, 그리고 민주주의 사회에서 이 공정과 상식이 완전히 무너졌다라는 것을 보고 다들 누군가가 시키지 않아도 본인들이 직접 깨우치고 나와서 함께 집회에 참여하는데요. 그 가장 흥미롭게 볼 만한 지점은 이제 유럽이라든지 다른 나라 시위를 보면 아니면 우리가 이제 머릿속으로 미디어에서 그려졌던 모습들을 보면 굉장히 좀 폭력적인 시위 혹은 내가 참여하기에는 너무나도 어려운 현장의 모습으로 많이들 걱정을 했을 수도 있을 거라고 봐요. 民主主義の社会における、公正、常識ってことがもう完全没落されてしまったっていうことを目の当たりにして、誰が、参加しようっていう、誘われたわけではないんですけれども、自発的に参加することになったというふうに思います。特に興味深い点はですね、ヨーロッパとか、メディアでよく映されている、集会の様子を見てみますと、ちょっと暴力的であったりとかして、私たちはちょっと参加しにくいんじゃないかっていう思う場面が多くありました。 그런데 막상 현장에 나와 보니 함께 핫팩이나 방석을 나누기도 하고 또 K-팝 노래에 맞춰서 다 같이 응원봉을 흔들고 어떠한 축제를 즐기듯이 함께 집회하는 모습을 보면서 다른 2030 청년들도 전혀 어려운 곳이 아니구나 느끼고 더 많이 촛불을 들고 또 결합하고 함께 탄핵을 외치는데 더 힘이 모이는 것 같습니다. なんですけれども、ちょっと怖いイメージがあったわけなんですけれども、実際に現場に来てみたら、K-POP を一緒に歌いながら、お互いに温かいお茶を分けながらっていう雰囲気を見て、また多くの方が参加できたのではないかと思います。少子化対策で女性に子供を産ませるようなこともユン政権ではあったんですかね。そういう動きについてはどうですか？ 네, 윤석열 정부 들어서 중요한 국가 정책으로 저출생, 저출산 대책을 내놓고 있는데요. 본질적인 지금의 성차별 문제, 그다음에 아이를 낳아서 안심하고 기를 수 있는 이런 전반적인 사회개혁, 그다음에 노동시장의 성차별 문제를 개선하는 것, 이런 것에 대한 본질적인 정책은 내놓지 않고, 여성들이, 결혼을 늦게 한다거나, 또는 여성들이 출산을 기피한다거나, 이런, 사실이 아닌 주장을 하면서, 아이를 많이 낳아야 한다라는, 일방적 출산 장려, 목소리만 내고 있는, 이러한 정책도, 일방적인 정책도 많은 반발을 불러오고 있습니다. 少子化対策とか、労働市場における、ジェンダー差別っていうすごく問題があるんですけれども、それに対する根本的な問題改善っていう政策を出すのではなくて、とりあえず子供を産ませるっていうことで、女性たちの結婚が遅れてる、また出産を忌避してるっ
っていうふうに言いながら、一方的に出産を奨励する声だけ高まって、そういう一方的な政策を繰り広げていったってことも、反発を買ったのも事実です。 네. 예를 들면, 강간죄를 개정을 하고, 건강가정기본법을 전면 개정하고, 부성 우선주의, 요거는, 그러니까 남자의 성을 우선적으로 쓰는, 예, 그 제도인데요. 이런 부성 우선주의 원칙 폐기 등, 그동안 한국 사회에서 개혁을 하려고 했던 정책들 또는 예정된 정책을, 아예 철회하거나 반대 입장으로 돌아서면서 사실상 성평등 정책이 전면 후퇴하고 있는 상황인데요. 이런 상황에서 문제의 본질도 제대로 파악하지 못하면서 저출생, 저출산 대책이라고 내놓은 것들은 매우 비현실적인 대책이었습니다. 이런 대책을 내놓으면서 이것이 여성 정책인 양 이렇게 강요하는 정부 정책에 많은 여성들은 실망을 하고 항의를 하고 있는 중에 불법적 계엄 선포까지 하니 민주주의 그리고 성평등 정책이 위협받는다 생각한 많은 젊은 여성들이 거리로 나온 것이 아닌가 생각합니다. で、韓国はですね、健康家族基本法改定っていうことがずっと進められてきました。その中で父の名字なんですね。風姓優先主義っていうものがあって、それを廃棄しようっていう動きもずっとあって、改革政策を、展開してきたわけなんですけれども、それに対して撤回させたりとか、反対の立場を取ったりとかして、もうそもそも性平等政策としてはもう後退させたってことがあります。で、実際にこのユン政権はですね、本質の把握すらできず、ただ、少子化に対して、政策だけを一方的に、出していた。本当に非現実的な対策しかありませんでした。それに対して、そういう非現実的な政策なのに、それが女性政策っていう顔をしてですね、女性たちに強いられてきたっていう側面があるかと思います。これに対して、女性たちはですね、すごくがっかり失望し、抗議をしてきた、そういう中で、不法的な戒厳令を出され、そしてそれがもう民主主義っていうところ、そしてまた性平等っていう、ジェンダー平等ですよね。ジェンダー平等自体がすごく脅かされるのではないかということを心配してた若い女性たちが街に出て、自分たちの声を出しているのではないかと思います。 네, 어제 전국의 시민사회, 노동, 종교 등 전 부문을 망라한 단체들이 모여서 윤석열 즉각 퇴진 사회 대개혁 비상행동을 결성을 했는데요. 2016년 박근혜 대통령 탄핵 당시와 지금 2024년 윤석열 대통령 탄핵에 대한 시민들의 대항에서 크게 다른 점은 바로 사회 대개혁이라는 과제가 부각이 됐다는 점입니다. 이게 어제 어제 네. 어제 11일. 11일. 네. ちょうど昨日の話なんですけれども、12月11日、全国市民社会、そして労働系、そして宗教者っていう含めて、もう全部網羅して、皆さんが集まってですね、ユン・ソンニョル退陣、社会大改革非助行動っていうことを立ち上げました。それはですね、2016年、ちょうどパクネ弾劾を求めたその時代と、現在を比較してみて、一番違いっていうところは、立ち上げた集まりの名前の中で、社会大改革っていう言葉が入るっていうことです。네, 사회 대개혁 과제가 부각이 되는 것은 앞서 말씀드린 후퇴한 여성제도, 그다음에 여성제도 성평등 정책을 포함한 우리 사회 개혁의 과제를 당장의 윤석열 대통령 퇴진뿐만이 아니라 퇴진 이후에 대한민국 사회가 우리 사회의 개혁을 위한 여러 부문의 정책들을 마련을 하자라는 목소리가
윤석열 퇴진과 더불어서 주요한 과제로 요구되고 있습니다. 特に社会大改革っていうことは、課題が与えられたっていうことが何を意味するかっていうと、もちろん交代された女性制度、ジェンダー平等制度、ジェンダー平等自体が、すごく、危険な状態に陥ったってこともあるんですけれども、それだけではなくて、ユン・ソンニョルが退陣して終わるわけではなく、その後でですね、改革のために、様々な部門の政策を作らないといけないっていうことが、ここに込められています。一つはですね、民建連がずっとそのメディアの報道モニタリングっていうのをしてるわけなんですけれども、今回それをやってる時間があるのかちょっとわからないんですけれど、その既存メディアとか独立メディア全部含めてですね、今回の事態に、への対応はどうですか？何か、これはいい放送、いい番組作ってたっていうのがあったら教えていただきたいですし、ちょっとこういうのは問題だって思うのがあったら教えてほしいです。 12월 3일 비상계엄 선포 이후에 한국 언론 대부분이 뉴스토프 등을 편성을 해서 긴급하게 계엄 소식 그리고 국회에서 계엄 해제를 요구한 의결을 선포한 상황 등을 실시간으로 새벽까지 그리고 평일에도 뉴스토프를 편성해서 계속 알리고 있습니다. で、12月3日戒厳令が出されて以降、韓国のほとんどのメディアはですね、速報を出して、戒厳令が出されたことを、そして国会で議決を通して、戒厳令が解除されたということも、リアルタイムで、出したわけなんですけれども、夜中までずっとリアルタイムの生放送が続けていました。そして、平日にもかかわらず、今も生放送は続けています。 네. 그런데 그중에는 현재 윤석열 정권에 장악된 대표적 언론인 공영방송 KBS 그리고 윤석열 정권이 외부 자본에 불법 매각한 24시간 보도 전문 채널 YTN 등은 윤석열 대통령의 비상계엄이 불가피했다라는 논조를 옹호하거나 이에 항의하는 시민들의 목소리를 소극적으로 보도하거나 야당 등 국회에서의 탄핵소추 움직임 등을 소극적으로 보도하면서 윤석열 정권에 장악된 언론과 그렇지 않은 언론의 보도는 차이가 크게 나고 있습니다. なんですけれども、ユン・ソンニョル政権に掌握されたメディアの場合はですね、特に公営放送である KBS、そして外部の資本に不法的に売却された24時間報道チャンネルである YTN っていうところなんですけれども、この戒厳令が出されたのは仕方なかったっていう論調自体をすごく擁護してたりとか、そういう戒厳令に抗議する市民の声に対しては積極的に報道したりとか、消極的ね。はい。消極的に報道してたりとか、国会で出された弾劾訴追案に対しても、積極的に、あまり積極的に報道しないっていう様子が見られます。なので、政権に掌握されたメディア対、そうではないメディアの報道は大きく違っています。違うんだ。 네, 특히 대표적인 공영방송 KBS는 2월 10일 윤석열 대통령을 편들기를 한 방송 김건희 여사의 디올백 명품 가방 수수를 파우치라고 감싸준 앵커인 박장범 씨를 KBS 사장으로 임명을 했는데요. KBS 안에서는 비상계엄 선포 전에 이미 KBS가 비상계엄 방송을 하라는 것을 대통령실과 사전에 지시를 받았다. 이런 의혹이 불거졌습니다. 박장범 씨가 임명된 게 2월 10일. 12월 10일. 죄송합니다. 12월 10일. 네. で、公営放送 KBS のことなんですけれども、12月10日ですね、以前ですね、キンゴニーさんの、ディオールバッグのちょっと
賄賂の話があったんですけれども、はい。そのバッグのことをパウチであったというふうにインタビューしたパク・チャンボンっていうアナウンサーがいました。で、それは、ユン・ソンニョル政権を擁護した人なんですけれども、この人を、社長として任命したわけなんですね。月の。で、そしてもう一個は、もうすでに戒厳令がされる前、KBS の中で、この非常戒厳令に対する放送を準備しなさいっていう、その指示があったじゃないかっていう、そういう疑惑も今、出ています。네, KBS에서는 2월 12일 윤석열 낙하산 박장범 사장 선임을 내부 구성원들이 반대하는 1일 파업을 했고요. 시민들도 윤석열 정권의 낙하산 박장범이 KBS 사장이 돼서 공영방송 KBS가 이른바 땡윤 뉴스라고 하는 윤석열 편들기 방송을 할 것이라는 우려가 더 높아지고 있습니다. 12月10日にパク・チャンボンさんが社長として、就任したわけなんですけれども、それに対して内部ではですね、反対する声を出すために、1日ストライキを行いました。で、特にパク・チャンボンさんということは、ユン政権の天下り社長なわけなんですけれども、これからですね、こういう公営放送である KBS がですね、もう政権寄りの放送になってしまうんじゃないかっていう、以前、チョンドゥアンの時代に、テンジョンニュースって、9時になると、チョンドゥアン大統領が、ジョンドゥアン大統領がっていう、ずっとそういう同じ放送が繰り返しているっていう、そういうところがあったんですけど、そのところには、テンジョンっていうチョンドゥアンのジェーンを使ったんですけど、テンユンっていうユンソンニョルのためのニュースみたいな、報道機関、テンユンになるのではないかっていうことを言われてます。じゃあ今なん 네, か、지금 신임사장이 된 박장범은 2016년 박근혜 탄핵 당시에도 박근혜 국정농단 보도를 축소하고 지연시킨 장본인이기도 합니다. 이 박장범이 지금 윤석열 내란죄를 처벌하라는 국민의 목소리가 높은데 또 그때처럼 국민들의 목소리를 축소하거나 내란 수괴인 윤석열을 편든다고 한다면 이건 내란 동조죄다. 이에 대해서는 시민들이 사법적인 책임을 반드시 묻겠다. 이렇게 박장범에게 경고를 하고 있습니다. このパク・チャンボンさんなんですけれども、2016年、パク・クネ大統領のちょうど国政労弾っていう事件で、弾劾されたときにですね、その弾劾ニュース自体を縮小して報道したりとか、遅延させたりとか、そういう張本人でもあるわけなんですよね。なので、こういう今、内乱罪っていうことを処罰しないといけないっていう国民の声が高まっている中で、また縮小されたりとか、特に内乱主会であるユン・ソンニョルを擁護する、まさに内乱同調罪に問われるような行動をする、その危険性がある人物なので、もしそういうことをする場合は、国民からはですね、司法的な責任を問われざるを得ないっていうところまで今、話がなっています。네, 한국 언론 보도의 또 문제점은요. 12월 7일 국회에서 첫 번째 윤석열 탄핵소추 의결이 무산된 후에 국민들이 내란 주범인 윤석열을 체포하고 당장 수사하라는 목소리가 높아지자 검찰, 경찰, 공수처 등 수사기관들이 앞다투어 이번 내란 범죄를 수사하겠다고 나섰는데요. 특히 검찰이 가장 앞장서서 김용현 전 국방부 장관을 체포를 했습니다. 이거 끊어서 네. 여기까지. 일단 할게요. 特にちょっと今、報道の問題っていうのは、12月7日ですね、弾劾訴追案ってことが、人数が足りなくて結局不成立に
わってしまったわけなんですけれども、その時にですね、内乱主犯である、ユン・ソンニョルを直ちに逮捕せよとか、直ちに捜査せよっていう国民の声が高まったわけなんでうんす。それに対して検察、警察、そして公職者捜査委員会っていうところがあるんですけれども、その3つの、国の機関から内乱罪に対する捜査を始めますってことを発表したわけなんです。うん特にその中でも検察が今、一番先に出てですね、前国防長官、実際にクーデターを主導したキム・ヨギョンっていう人を逮捕しました。うん。 네, 그런데 한국에서는 이미 수사권이 조정이 돼서 검찰에서는 내란죄를 수사할 수 없습니다. 내란죄 수사는 공수처와 경찰이 수사권을 갖고 있는데 수사권이 없는 검찰이 김용현 전 국방부 장관의 구속영장을 청구하고 법원이 또 이를 영장을 발부한 것은 명백하게 법을 위반한 행위고 그동안 윤석열 정권을 감싸온 검찰에서 이번 윤석열의 내란죄를 꼬리 자르거나 또는 그 범죄를 감춰주려는 거 아닌가 이렇게 의심을 하고 있습니다. うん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 。で、今ですね、検察は捜査権限がないわけなんです。内乱罪について。ないにもかかわらず、この捜査権限があるのは、公職捜査委員会とか、警察のみがあるんですけれども、一番先に検察が出て、キム・ヨンヨンっていう国防長官を拘束し、令状を発行したわけなんです。それはそもそも法律違反であるわけなんですね。で、検察っていう組織自体は、もう、ユン・ソンニョル大統領の出身の同じ組織であって、これは尻尾を切るっていう言葉で表現してたんですけれども、この罪自体をもうかばってあげようとして、こういう行動をとっているのではないかっていうふうに疑っています。うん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 。 예, 그런데 주요 언론 대부분은 검찰의 내란죄 수사권이 없다는 비판도 하지 않고 그동안 검언 유착이라 불릴 만큼 검찰의 익숙한 언론 플레이 또는 검찰의 발표를 그대로 받아서 언론이 검찰의 수사가 매우 정의로운 수사인 것인 양 보도하고 있는 것은 매우 큰 문제라고 생각해서 민원연에서는 이러한 보도를 모니터링해서 문제를 지적하려고 합니다. うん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 。そもそも現在検察は、この内乱罪に対しての捜査権限がないにもかかわらず、今まで通りですね、検察と言論の癒着が続く中、もう慣れているちょっと言論プレイに巻き込まれてしまっているんじゃないかと思うんです。なので、検察が発表するその通りに、言論がメディアが報道するっていう形になっているので、それは、その中で検察の捜査自体がすごく、とても正義であるように、ちょっと報道されているわけなんですね。それは大きな問題であるので、私たちは、この、報道に対して、より詳しく報道して、具体的に大きな問題であることを指摘していきたいと思ってます。うん。 네, 어제부터 경찰의 국가수사본부, 공수처, 국방부가 검찰을 제외하고 공동 수사를 하겠다, 이렇게 발표를 했는데요. 시민들과 또 민원연 등 시민단체들은 현재 한국의 법 체계대로 수사권이 있는 경찰 공수처가 중심이 돼서 윤석열 대통령의 내란죄, 그리고 이 내란죄에 동조한 국민의힘, 그리고 국방부 장관 등 동조한 세력들에 대한 엄정한 수사를 법 원칙에 따라 해야 한다라고 강력히 촉구하고 있습니다. うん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 。ちょうど昨日ですね、軍警
検察、そして警察、そして公職捜査委員会、その3つの、機関がですね、共同捜査を行うということを発表したわけなんですね。検察を除いてということなんです。なので、市民団体はもちろんですが、市民の皆さんは本当にもうきちんとした法体系があるので、法体系の中で、これは、公正な捜査が行われなければいけない。なので、この捜査権限がある警察と、公職捜査委員会が中心となって、内乱罪、そしてそれに同調する国民の力、そしてまた、同調するいくつかの、勢力があるんですけれども、その人々に対して、法の論にですか、法体系に、合わせて捜査していくように私たちは強く促しています。 네, 감사합니다. 그리고 언론이 1980년, 그러니까 1979년 12.12 군사 반란 당시처럼 언론이 당시 독재 정권의 불법적인 계엄과 내란을 적극 고발하거나 보도하거나 하는 그런 언론의 활동을 하지 않고 당시처럼 또다시 권력에 부역을 하는 행태를 보이면 안 된다라는 경고를 언론과 언론인들에게 계속 하고 있습니다. で、そして1979年12月12日、12.12軍事反乱が発生したわけなんですけれども、その時にですね、メディア、言論自体が、独裁政権の不法的な戒厳、内乱罪に対して、積極的告発したりとか、そういう活動をしなくてですね、 네, それをなんか擁護する、そういう擁護する様子を見せたわけなんです。当時はそうだったんですね。なので、当時そのような間違ってる、不益する、そういうことをしてはいけないというふうに私たちは警告しています。 네, 지금은 한국에는 수많은 유튜브 시사 채널들이 있고요. 또 뉴스타파, 오마이뉴스 같은 독립 언론 그리고 진보적인 매체들이 1980년대 또 2016년 박근혜 탄핵 당시보다도 더 많은 채널과 목소리들이 생겼습니다. 이러한 독립 언론 그리고 진보적인 목소리를 내는 유튜브 채널 등이 실시간으로 기성 언론이 보도하지 않거나 다루지 않는 소식들을 시민들에게 알리고 있는데요. 이런 역할도 이번 윤석열 대통령의 비상계엄을 무산시키는 데 큰 영향을 미쳤다고 생각합니다. 現在韓国では YouTube の中で、時事チャンネルとか、多くありまして、またニュースタハ、またオーマイニュースのように、独立メディア、そしてまた新報メディアが多く増えています。で、1980年、そして2016年、パクネの弾劾時期とは、それが大きく違うことであります。で、こういうチャンネルが大きく生まれていますので、そのチャンネルの中で本当にリアルタイムで放送したりとか、既存のメディアが報道してないことを市民たちに知らせることによって、まさに今回戒厳令が本当短時間で解除まで至ったということで大きな役割を果たしたと思います。 윤석열 대통령이 12월 3일 비상계엄을 선포할 때 계엄군을 보낼 곳으로 선정한 곳에 대표적인 유튜브 채널인 뉴스공장, 예, 뉴스공장 방송사가 있는 곳과 뉴스공장을 진행하는 김어준 총수의 자택에 계엄군 또는 체포조를 보냈다는 사실이 밝혀졌는데요. 이렇게 진보적인 목소리를 내거나 시민들에게 널리 영향력을 행사하는 새로운 매체에 대한 탄압을 하고 있는 것도 이전과는 다른 행태입니다. そして12月3日、戒厳令が出されて、戒厳軍がいくつなところに送られたわけなんですけれども、その軍隊が送られた代表的なところで、ニュース工場、ニュースゴンジャン、工場。はい。
ていうところ、そしてそのニュース講座というチャンネルを、進行司会しているキム・オジュンっていう人いるんですけれども、そのキムさんの自宅に、太陽組、軍隊が送られました。で、それは、今、進歩的な声を出している人、そしてまた、その市民たちに大きな影響力を発揮しているところを、そういう新たな媒体に対して弾圧していくってことも特徴としてあります。 네, 마지막으로 12월 3일 윤석열 대통령이 비상계엄을 선포한 직후에 국회에서 비상계엄 해제를 의결하는 그 과정이 새벽에 이루어졌는데요. 당시에 방송 뉴스 등이 특보를 했지만 국회 안은 어떤 기자도 그리고 국회 상황을 전하는 국회 TV 공무원들도 다 퇴근을 한 상태라서 어느 언론도 이를 담을 수 없었습니다. ちょうど3日非常会見が出されて、会場するために、議決も、これは案を想定しないといけないかったんですけれども、その、過程の中で、ちょうどそれが、夜中だったわけなんですよね。で、もちろん、こういう会見に対する速報とか出されていたんですけれども、国会の中では、記者もいない、深夜だからですね、記者もいないし、国会テレビっていう公務員も誰もいなくて、報道ができない状態でした。 그런데 이재명 민주당 대표는 자신의 유튜브 채널로 그리고 국회 안에 국회 본회의는 국회의장이 자신의 개인 유튜브 채널로 직접 휴대폰으로 촬영을 해서 실시간으로 이러한 과정들을 국민들께 알렸고 이러한 광경이 다시 방송 특보로 그리고 전 세계가 유튜브로 지켜보면서 윤석열 대통령의 불법 개헌과 이에 저항하는 시민들의 투쟁 그리고 국회의 대응이 실시간으로 알려진 것이 비상계엄을 무산시키는 가장 큰 원동력이 되었다 생각합니다. で、そういう状況の中で、民主党の代表であるイ・ジェミョンさんですね。イ・ジェミョンさんは自分の、個人的に運営している、YouTube チャンネルを通して、その様子をリアルタイムで流して、また、国会議長の方はですね、同じく自分の、YouTube のチャンネルを持ってリアルタイムで報道しました。その過程の中で、YouTube を見ていた国民に対して今、緊迫な状況を知らせたし、この様子をまたメディアの方から特別放送を編成して流したわけなんですね。それがまた世界中に YouTube チャンネルを通して、知らせられたりとか、そういうことがありました。なので、こういう不法的な戒厳令が出される様子、そしてそれに対する市民たちの抵抗、そして国会の対応ということが、リアルタイムで、知らせることによって、戒厳令を、阻止することができたと思います。つまりですね、ユン政権になって、もうすぐに言論弾圧が始まっていたってことなんですね。日本ではあまり知られていないので、何かその野党が北に重北勢力だとか、そういう話ばっかりが出ていてですね、いずれちょっと日本の報道もモニタリングしなきゃいけない、先生の力を借りて、一緒にモニタリングしたいと思いますけれども、つまりそういう構造であるってことが、そして女性政策も同じですね。女性政策も後退したっていうことがあっての今があるということをまた再確認できたかと思います。それではちょっと最後にですね、今朝、10時前後にですね、ユンさんが緊急談話発表したんですよね。それについてはどう思いますか？ちょっと一言お願いします。最後まで国民のために戦うぞみたいに言ってましたけど。 네, 오늘 윤석열 대통령이 그 비상계엄 선포 뒤에 두 번째 담화를 발표를 했는데요. 오늘도 지난 첫 번째 담화와 함께 진정한 사과와 반성은 찾아볼 수 없었습니다. 야당이
국무위원들을 탄핵을 하고 본인이 추진하려는 주요 정책에 대한 예산을 삭감했기 때문에 불가피한 조치였다라는 변명을 계속했고요. 오늘은 이에 더불어서 일부 극우 유튜브가 주장하는 허위 사실에 기반을 해서 선거관리위원회에 그 선거 자료가 문제가 있어서 이거를 점검하려고 했는데 반발해서 계엄을 선포할 수밖에 없었다는 허무맹랑한 주장을 또다시 했습니다. 이른바 부정선거설, 그다음에 중국 개입설 등 극우 유튜버에서는 나오는 내용을 대통령이 그대로 믿고 계엄을 할 수밖에 없었다 이런 주장을 했는데요. 더 이상 지금 한국의 대통령 자리에 있는 사람은 비이성적일 뿐만이 아니라 제정신이 아니다. 이렇게 판단합니다. 会見名が 그럼 出されてから大統領の2回目の談話が発表されました。この間もそうなんですけれども、今朝の談話の中でも本当に真の謝罪とか反省する様子は見れませんでした。で、主な内容としては野党側がですね、自分が選んだ国務委員に対する弾圧をしたりとか、自分がこれから行う予定の主要政策に対して、予算を全部削減したと。だからこそ私が戒厳令を出したという、そういう理由を挙げたわけなんですけれども、そしてまた、一部の極右の、YouTuber とかが、よく、主張している、本当にデタラメの話に基盤としてですね、選挙管理委員会が選挙資料に対して、不正があると、その問題を点検するために自分が戒厳令を出した。なんですが、それを、点検しようと思ったら、それに対する抵抗してるから、もう仕方なかったっていう話をして、いわゆる不正選挙説っていうことがあります。そしてまた、中国が介入してるんだと。中国介入説を理由として説明したわけなんですけれども、それは本当に一部の極右的な YouTuber がいつも話をしているのをそのまま大統領っていう人が読み上げたわけなんですね。それはまさに韓国の大統領はすごく非理性的であって正常ではないってことを表したと思います。はい。 과대망상에 빠져서 제정신이 아닌 사람을 대통령직이라는 중요한 자리에 더 이상 둘 수 없습니다. 지금 내란 주범 윤석열은 국회가 탄핵을 하든 수사를 하든 이에 맞서겠다라는 주장을 오늘 담화에서 했는데요. 이렇게 극히 위험하고 비정상적인 인물을 대통령 권력의 자리에서 긴급하게 내려야 한다고 생각합니다. 14일 국회가 윤석열 대통령 탄핵 소추 의결을 두 번째로 하는데요. 아마도 이날 국회 앞에는 300만 명 이상의 시민들이 모일 것으로 예상을 합니다. 이번 토요일에 국회에서 탄핵 소추안이 조속히 의결이 되고 윤석열이 대통령 직무 정지가 되고 헌법재판소에서 탄핵이 심판을 받아 파면되는 것이 마땅하다. 그래야 한국이라는 나라가 빨리 정상의 국가로 복원될 수 있다. 이렇게 생각합니다. 민원연은 윤석열 대통령이 파면될 때까지 시민들하고 끝까지 맞서서 싸울 것입니다. このように課題母層の中で、妄想の中で生きている正常ではないそういう人々をとても重要な大統領というポストに、このまま置くのはできません。なので、内乱主犯であるこういう大統領なわけなんですけれども、本人からはですね、今日弾劾であれ、捜査であれ、自分は立ち向かうっていう話をしたわけなんですけれども、これは本当に危険であって、正常ではないっていう、こういう緊急事態の中で、また再び14日、国会ではですね、弾劾訴追案の2回目の、評決が行います。その時に国会議事の前は200万人、300万人も超える市民たちが集まって弾劾を求めると思うんですけれども、
これはですね、もう一日でも早く、もう弾劾であれ、ゲアであれ、この問題が解決されて、一日でも早く、ユン大統領が、職務停止にならないといけないと思います。で、弾劾が可決されたら、その後、憲法裁判所に、弾劾審判に入るわけなんですけれども、そこでも、必ず、罷免っていう宣告が出されて、一日でも早く大韓民国、韓国自体が正常国家として戻ってくることを願いながら、民権連は最後まで戦っていくつもりです。 네, 그리고 언론이 이렇게 민주주의가 위기인, 그리고 나라의 운명이 위기인 이런 시기에 올바른 보도, 사실 보도, 진실 보도에 앞장설 거를 촉구를 하면서 윤석열 그 내란 주범을 편들거나 또는 동조하는 그런 보도를 한다면 이 역시 엄중한 역사적, 사법적 처벌을 어, 해야 할 것이라고 생각하고요. 언론 보도의 자료들을 민원연은 모아서 이에 대한 잘못된 보도에 대한 책임도 반드시 묻겠습니다. この民主主義の危機、また国家危機の時期にですね、もう正しい、もう本当に事実に基づいている報道をしなければいけない。私たちはそれを言論、メディアの、メディアの皆さんにちょっと求めるわけなんですね。なので、ちょっとユン・ソンに対するこの内乱主犯に対して同調してたりとか、それをカバーっていう、そういうことをしてはいけない。それは歴史的にも、司法的にも処罰しなければいけない。報道だと思います。なので私たちはこれからもちょっとメディアの報道自体、その資料を全部集めまして、間違っているものがあれば、それは最後まで責任を追及していくつもりです。 감사합니다. それでは最後にですね、日本社会でこの、新先生たちの話を聞いている人に何かメッセージがあったら一言ずつお願いして終わりにしたいと思います。ね。 일본 사회에서 지금 한국의 사태에 깊은 관심을 갖고 있는 것으로 압니다. 그리고 일본의 시민단체에서 그 현재 한국 정권의 이런 불법적인 행위를 규탄하고 한국 시민들의 정의로운 투쟁을 지지해주는 목소리를 많이 보내오고 있습니다. 감사하고요. 앞으로도 한국 사회 또 한국 민주주의가 제자리를 찾을 수 있도록 많은 관심 부탁드립니다. 감사합니다. 韓国にちょっと 네. 深い関心を持って、特に今いらっしゃるということは、私も聞いております。特に日本の市民団体の中で、現在の政権の不法的な行為に対する、糾弾し、また、この韓国の市民たちの正義に基づいたその戦いを支持するということを聞いてすごく感謝しております。で、韓国社会が、正常に元に戻せるように、最後まで、ちょっと見守ってください。 네. 박근혜 전 대통령 탄핵 이후로 또 다시 한 번 이런 상황이 벌어진 것에 대해서 여러모로 분노도 많지만 그 현장을 또 와보시게 된다면 이 안에서 얼마나 또 희망이 넘치는지 분노뿐만 아니라 희망이 넘치고 있는 현장이라는 걸 많이 아실 수 있을 거예요. 그래서 일본 시민사회에서도 그렇고 언론에서도 이 지금 현 시국이 얼마나 엄중한지를 전해주시는 것도 중요하지만 얼마나 시민들이 맞서서 또 다시 한번 승리할 것이라는 믿음을 가지고 모이고 있는지 그 부분에 좀 더 많은 관심을 가져주셨으면 좋겠고요. 지금 또 이렇게 청년들이 많이 나온 것에도 관심을 표해 주신 것에도 굉장히 감사한데 한국의 민주주의가 다시 바로 설 수 있는 것을 끝까지 함께 지켜봐 주시고 응원해 주시길 부탁드립니다. 朴槿惠大統領の弾劾以降、また再びこういうことになってしまったことについては、怒りを禁じないんですけれども、実際に現場に来ていただくと、その一方で規模が溢れてるっていうことも感じられるかと思います。で、日本の市民社会の中ですごく厳しい状況がシェアされていると思うんですけれども、それにプラス、また市民の
方々がですね、この正義に、不条理に立ち向かって、必ず私たちは勝ち取るんだと、それを信じて戦ってるってことに対しても、ちょっと関心を持っていただけたらと思います。特に若者の政治参加が多いってことで、関心が高まっていると思うんですけれども、韓国に再び民主主義を取り戻せるように、最後まで見守っていただき、応援していただけたら幸いです。감사합니다。ありがとうございました。まだまだ緊張した状況が続くと思うんですけれども、生活ニュースコモンズでも、続いてですね、続けて報道していきたいと思いますので、いろいろよろしくこれからも教えてください。よろしくお願いします。감사합니다. 감사합니다.生活ニュースコモンズにはサポーターが必要です。生活ニュースコモンズは企業や行政からの広告を得ない非営利のため、原稿料、取材経費の捻出は難しい状況です。また、クラウドファンディングによる資金はサイト構築、組織運営立ち上げに活用させていただきました。今後は必要費用が拠出できる持続可能な体制づくりを目指します。生活ニュースコモンズはジェンダー平等の視点を持ち、あらゆる差別や暴力を許さず、マイノリティや当事者の声を大切に、生活者の視点で記事を書いています。こうした記事を持続的に届けるためには、読者の皆さんの支援が必要です。サポーターの皆さんには毎月メールマガジンをお届けします。コモンズ主催のイベントなどには割引でご参加いただけるようにします。将来的にはサポーターの集いを開催したいと思っています。生活ニュースコモンズのサポーターになってください。ご支援、ご協力をどうぞよろしくお願いいたします。生活ニュースコモンズ